東南アジアの森林に生息するスローロリスは猿の仲間であり、体長は25-37cmで、動作は非常にゆっくりとしています。スローロリスは脇の下にある上腕腺から分泌される液体を口に入れ、唾液と混ぜて毒を生成し、毛づくろいをしながら体に塗ります。この毒を敵のマレーグマやオランウータンなどが舐めたり吸ったりすることでダメージを与え、自分を守っています。また怒ると鋭い歯で噛みつくこともあります。スローロリスは樹液、過密、果物、昆虫、小鳥などを食料とし、夜行性で樹上で生活しています。